広っ、めっちゃ広いよすげえ、うちに住人さんがいる裏側的に撮ってるから、カメラとかカメラとかケーブルとかガンガン入れて撮ってる。いやーって、にやけてくる感じって、本当に自然に出てくるんだよね。あ、めっちゃ楽しそうに見えるよね、ほんと。楽しんでなんぼっすからね、趣味なんてね。いやー、しちゃったね。で、やっぱりこの取っ手が樹脂のやつの方がいい、うん、かっこいいよね、これかっこいいよね、かっこいいよね。芸人さんのスタジオにもあるんですよね、あれがね、うんうん、あれ絶対いいなと思ってええ、緊張すんなよし、はい、どうも皆さんこんにちは、カズマックスです。今日はですね、こちら僕の山梨に帰ってきて、作りましたうちカフェのスタジオですね、新しいカズマックスのコーヒーワールドのスタジオに、初めて YouTuber さんをお招きしております。牛院徳川さんです。どうも牛院徳川、こんばんはでいいんかな、こんにちはでいいんかなこんにちはで大丈夫だと思います。こんにちは、牛院徳川ですようこそいらっしゃいました。ありがとうございます、お招きいただいて。本当に改めまして、初めまして。初めまして、初めまして、うん、初めましてなんですけど、ギュインさんはですね、まだ知らない方のためにご説明すると、僕からすると YouTube の師匠なんですよそうだ、僕コーヒーの師匠はいますけど、うん、YouTube の師匠は、多分ギュインさんとアンソニーさんかな、ファナチューバーの方々かなっていうところで、本当にギュインさんの動画はすごい昔から参考にしていて、もうギュインさんの動画なくしては今日のカズマックスは本当にないんですよ本当にありがとうございます。いや、もうお礼としてコーヒー入れたかったんですよ、これまでずっと。で、今回ギュインさんのチャンネルの方で僕の動画をね、作ってくださると、コーヒーワールドの動画を作ってくださるということで、一緒にね、この雑談動画も撮りたいなと思いまして、よろしければ概要欄にリンク貼っておくんで、ギュインさんの方の動画をご覧ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、めっちゃかっこよく、かっこよく撮ってもらいましたちょっと編集でどうなるかわからんけどねいや、楽しみにしてます、うん、とりあえず今日はね、カズマックスブレンドを入れたんで、2人で飲みたいと思います。いただきます。どうぞ。はい、もうすごい本当になんか味が、うん、味というか香りと味っていうのを段階を踏んでポンポンポンって入ってくる感じがして、うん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 、まさにこれがブレンドなんかなって思う、うんうん、なんかすごい分かりやすい味というか、うまい、うまい。俺コーヒーのことほんま何も分からないけどでもうまいと思うよこれは。ギュインさんもコーヒー動画上げてらっしゃいましたもんね、うん、なんかいろんな人が俺をコーヒーの世界に引き込んでくれようとした時期があってそれ、ね、でなんか一式、そうそうそう、一式道具をプレゼントされたりとか、うんうんうん、それでね、ちょっと真似してやってみたんやけど、でも楽しいね、コーヒーね、うんうん、カズマックスもさっき言ってたけど、その敷居が高いって思ってたよ、俺も、うんうんうん、やっぱり、うん、おしゃれな人がやるもんだ、ちょっとかっこいい渋い大人のたしなみなんだみたいな、はい、俺はもう関西弁のおっちゃんやから缶コーヒーでいいやみたいなねそういう感じで思ってたんやけど、やっぱやってみるとすげえ楽しいし、楽しいですよね、うん、本当に、うん、でなんか頭の中がごちゃごちゃってこう仕事で忙しかったり、うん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 、そんな時にあコーヒー入れようと思って、うん、そのインスタントで済ませてしまうと、なんていうか休憩できひんっていうか、うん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 、そのこう豆を測って入れて、うんうん、でゴリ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 やってっていう、そのなんかコーヒーの中の面倒くささっていうのが頭を一回リセットさせてくれるみたいな、はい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 、なんかそういうところそういうところなんかなっていう、うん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 、それぐらいしか分からなくて、その味っていうのはこう美味しいもの飲んだら美味しいとは思うんやけど、でも次に入れたものと味がどう違うって言ったらんっていうぐらいのレベルなんやけど、でもコーヒーが提供してくれる時間っていうのは分かる、うん、間違いないです。いいこと言うでしょ。いいこと言いますね、本当に美味しい取れ高がありますね、うん、なんかそんな感じかな、俺の中のコーヒーって、うんうん、僕のチャンネルでもそれをやっぱ伝えたいんですよね、うんうんうん、コーヒーこの奥深いコーヒーの世界だけじゃなくて、こうなんかこう楽しくね、いろいろなもの、でそれをそう伝えるためにギュインさんの動画めちゃめちゃ見たんですよめっちゃ推しますけど、本当にね、だってこの撮影セットだってほぼほぼギュインさんから輸入してますから、いろいろと結構なんか親近感を覚える、この壁紙のトーンとかさ、ねね、うん、そしてこのオレンジ色の間接照明の、そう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 、あとこの棚のさ、うん、このダウンライト、うんうん、かっこいいよねこれかっこいいよね、かっこいいよね、ギュインさんのスタジオにもあるんですよね、あれがね、うんうん、あれ絶対いいなと思って
結構この広さに驚いたっていうのが、ああ、おっしゃってましたね、うん、と前の部屋がどんだけ狭かったもう本当にお見せできなかったアンソニーさん呼びたかったんだけど、うんうん、すいませんもう無理ですって、絶対無理ですって言って、いやでもあの動画見たけど本当よくやってたよねって、ありがとうございます、うん、分かる、あのキッチンのところまでカメラが侵食してしまうあの感じユニさんの前の家くらいかな、うんうんうん、もう似たような感じだったじゃないですか、うん、こう洗濯物のね、なんかハサミが映ってるみたいな玄関見えてるみたいな、うん、で、あれで撮り方の動画をやってくれたんですよね、うんうんうん、物撮りの動画かな、うんうんうん、どうやって背景ぼかすかとか、うん、で、あの照明についてもなんかこう、IKEA でどうでもいいかげで買ってきたゴミみたいな値段のライトを置いて、うんうん、で、後ろをぼかすといい感じになるみたいな、そうそうそう、言ってて、すごい、もうあれを何十回も見て、マジか、ありがたいね、うん、そこから一気にレベルアップしたんですよ、うんうんうん、そこが転機だったんですよ、うん、そこから一気に登録者も増えだしたし、あ、ほんま本当に、それは良かった、案件とかも来るようになったし、あ、マジで、要はカズマックスの、あの素人のビログを企業が使えるくらいの一般受けするものまで引き上げてくれたんですよ。あ、そう。それすごくない？本当に本当に。パーセンテージ調査中。マジで？でもそれすごい。それすごいね。あ、そう。僕が YouTube 始めた時って本当にカメラのこととか映像のこととか全然知らなかったですし、うん、ガジェット畑の人でもないので、うん、なんとなくなんかジェットさんの動画とか見て、うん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 、あの。なんかテンションの高いおっさんが、うん、あの楽しそうに喋ってるなっていうのをなんとなく見てたんですよ、うんうん、全然カメラとか興味ないけど、うんうん、っていう感じから YouTube 始まって、うん、で、まあ、自分が動画始めてもそんな学ぼうっていう意識最初なかったんですよ、うんうん、で、アンソニーさんが僕を見つけてくれて、うん、ちょっと紹介してくれて、うんうん、でそこから僕もアンソニーさんとギュインさんを知って、うん、最初のギュインさんの印象ってアンソニーさんと一緒にいる、うん、なんかおしゃれなおじさんってなんか似たような似たような感じでマリオとルイージみたいなイメージですよ、ほんまそんな感じだと思う、本当に同じような帽子かぶってね、同じような色味の茶色い系茶色い系 YouTuber って俺は呼んでるんだけどやっぱり声もいいし、うん、おしゃれだし動画も見やすいしなんとなく見てたんですよ、うん、言ってることは全然わかんないけど何言ってんだこの人みたいなレンズとかいろいろ言ってるけど、うん、もう本当にとりあえず流し見しててっていう感じだったんですけど、あの天気になった時にレンズとかちょっと自分で勉強しだしたら、うん、あ、そっか、あのおじさんたちこういうこと言ってたんだっていうのがやっと理解できるようになって、うん、なんかこう言ってる意味が突然わかるようになったから、うんうん、もう一回全部見直したんですよ、ギュインさんたちの動画を、うん、俺もでも YouTube 始めることでそのカメラのことをガーッと学んでいった感じで、でまずはこの背景をぼかしたいな、はいはいはい、どうやったらぼけんだろうっていうところで、そこでまずつまずきます、そうつまずくのね、つまずくの、で GH3 っていうカメラを買って、うんうん、たまたまなんか 25mm っていうレンズを買って撮ったところ、うんうん、これってなってめちゃめちゃテンション上がってましたもんね、俺プロやってもうプロになれると思ってそれで、自分はさそのカメラとかが好きっていうことと、うん、あとはなんか昔ちょっと音楽やってましたっていう、うん、それだけしかなくて、うんうんうん、なんか撮れるものが他になかったらね、あー、うん、なるほど、でそこからまあでも映像のこととかどんどんのめり込んでいって、うん、で、うん、カズマックスっていう存在をした時に、はい、俺がカズマックス撮りたいってずっと言ってたと思うの、あー、はい、もう生放送とかねちょこちょこね、うん、聞いてて、うん、来てほしいなと思いながらもうあの家じゃ呼べねえなと思いながらすごい悔しい思いしたんですよ、うん、ギュインさんはめっちゃ好きやし、ただのファンだから、うん、カズマックスがコーヒー入れてるところをカズマックスも一生懸命でも撮ってるんやなって、でも俺も撮りたいな、うん、このかっこいい兄ちゃん撮りたいなっていうの、僕もギュインさんに撮ってもらったらどうなるんだろうっていうのが、うん、楽しみだったね、うん、ちょっとやっと実現したね、ようやくですね、うん、本当に、うん、もう嬉しい、本当嬉しい、本当に嬉しいありがとうございます、本当にアンソニーさんが、うん、あのカズマックスっていう存在をこう、うん、なんかこうリツイートかな、なんか YouTube で紹介してたから、それで俺も知ったんやけど、うん、その後、セゴリータさん連れとラーメン食いに行く動画だったよ、あれは何よあれは何なんでしょうねめっちゃ泣きそうな顔して おしゃれクソ野郎とラーメン二郎食いに行くみたいななんだろう、あの当時まだセゴさんもゴリラ被ってたし、うんうん、画面を、うん、とりあえずコラボしようみたいな、やっぱり視聴者シェアしようぜみたいな感じで、うんうんうん、まあ、あの時結構コラボってその YouTube とかその UM っていう事務所、そういうなんか、うんうん、いろんな CMS かな、うん、MCN かMCN がいろいろこうコラボした方がいいよっていうことをしてたもんね、うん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 、
まあ、そんな中ででも俺もアンソニーさんとコラボするようになったのかな。そうですよね、うん、いやそれがねめちゃめちゃ羨ましかったんですよ、うん、もちろんあの他のジャンル違いの YouTuber さんと会うのもすごい楽しかったし刺激になったけど、うんうん、ギュインさんにはアンソニーさんがいるし、うん、アンソニーさんにはギュインさんがいるから、うん、同じジャンルでしかも専門ジャンルで語り合える仲間がいるってすんごい羨ましかったんですよ、うん、めちゃめちゃ僕嫉妬してたんですよどっちにか分かんないけど。そうな、そうな、うん、え全然なんか入ってきてくれたらよかったのに。いやー、まあ、今ほどねこのオンラインで気軽にこうつながれるっていう時でもなかったかな。そうですね、全然なんかでもむしろこっち側やと俺は思ってたけどね。本当ですか、うん、あの茶色い系 YouTuber やと思っていや行きたいんだけどそこまでの領域になかなか行けなくて、うんうん、いや本当に背景ぼかせた時すごい嬉しかったんですよ、うん、嬉しいよねあ、すげえ綺麗、うん、あ、文字が乗るみたいな、うんうん、ぼかしたところに文字が乗る、綺麗に浮くみたいな、うんうんうん、あ、もうあの時も先生と思ってあまりこう GH4 さんだよこういうやつはいねえだろうっていうそうですね、なんかちょっと欲を出してこう GH5 にしてみようかなとか、うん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 、もうちょっとパナソニックでもちょっと別のなんか GX7 とかちょっと違う形のやつとかある、うんうんうん、そっちに行ってみようかなとかそう思わなかった。ね色味調整真面目に GH4 いや多分あのカメラによって色味調整とかバランスとかすごく難しいんだろうなって、うんうん、なんとなく知らないながらも思ったんですよ、うん、転換する前に、うん、何を揃えようって思った時にで、ギュインさん あの仏撮りの動画いろんなアングルから映すとこうシズル感が出るよみたいなのがすごいあったから、まあ、とにかく増やそうと増やしてとにかく違和感ないようにしよう、じゃあ全部揃えてしまえばいいんだってとりあえずもう安直に、うん、変に欲を出すと失敗するから、うん、堅実な動画を撮りたかったんですよ、うんうん、冒険するというそうかそうかそうか、なるほどね。だから基本に忠実に、うん、あの先生にした人の動画撮影機を使ってやろうって思ったんですよね、うんうん、あの真面目に GH4 さん台でやって完璧に多分色味とかその中の設定とか合わせてるっていうことだよね。そうそうそう、うん、だむしろそれが大正解、大正解よ。俺みたいにそのカメラ好きがちょっとこじれてしまうとさ、うん、GH4 やから次はやっぱ GH5 だなとか、うん、あフルサイズが出たから S5 だなとかなっていくとやっぱね、うん、同じメーカーでもちょっとやっぱ映り方とか色味とかが違うから あの苦労する。だからむしろあのやりたいことはコーヒーだからこれを取るために GH4 3台っていうのは、うん、すごく正しいと思う本当にまだ全然使えますしねうんうん、うん、まだそんなに YouTube も 4K にめっちゃ移行してるわけでもないし、うん、こうタイマーでさ、うん、時間計りながら、うん、その落とす時間とかを、まあ、大体こう目安にしてやってるわけやん、うんうんうん、そうするとやっぱマルチカムっているよねっていう。そうなんですよ、うん、そうまずそれだったんですよ、うんうん、やっぱりいちいちこうやってないよね、ユートリップしてるときに。結構何年間も1個でやってて、ずっと、うん、あの蒸らし始めたらもう家具間もなくとりあえずカメラ角度変えて角度変えて、うんうん、水平取ってよし30秒経った前に戻ってくるみたいな、うんうんうん、もうそれが慌ただしすぎて、うんうん、コーヒー楽しんでる場合じゃないみたいな、喋、うんうん、ることも考えなきゃいけないし、うんうんうん、もうオーバーヒートしちゃって、うん、あ、そっかマルチカムだとそしたら一気に視聴者さんからも見やすいよってコメントもあったし、すごく嬉しくて、うん、そこから、まあ、やっぱ楽しくなりましたね、うん、編集撮影っていうのが。今どれぐらい時間かけてる？企画からいくと僕台本とか全く考えないんですよ。喋ることも全く考えないんですよ。あ、そうなんや。コーヒーって要は結構深い世界というか、だから、うんうんうん、逆に変にこう先に考えすぎてしまうとそれで頭いっぱいになっちゃって、うん、わけわかんなくなってくるし、こんがらがってくるし、それよりはもう常に自分の中に持っているコーヒーの論からちゃんと絞り出した方が筋道立てて話せるし、うんうん、あ、そう、行き当たりばったりの方が出るっていう感じだよね。そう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 、あ、なるほど、ぶつけ本番の方が、うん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 、って思ったんで、僕は撮影で大体、まあ、カメラ組み直す時間とかもあるから、うん、1、2時間の撮影データを早ければ2、3時間長ければ5、6時間とかかけて編集してって感じですね。でサムネイルはまた別で結構 1,2 時間とかかけたり練って練って、サムネもめっちゃパクってます、ユミさんパクられてるって思わんぐらいクオリティ高いあれもうめっちゃなんかホレホレする、あのサムネイル。本当ですか、うん、いや、あの生放送か何かで、あのアンソニーさんかなと話してた時に、うん、僕のサムネ褒めてくれた時、うん、めちゃめちゃ感動したんですよいやでもほんと、なんかあの時期からなんか目を見張る変化があったでしょ、うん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 、急に何かっこよくなってって
フォントの選び方とか、うんうん、あのタイポグラフィーのその組み方とかが変わったな、うんうんうん、そう全部でも議員さんを参考にしたんですよ。サムネに関しては特に。え、なんかそんなこと言ったっけ俺、なんかその参考になること出してたっけ。いや、サムネに関してはシンプルに見ました。議員さんの、うん、こういう風に組んでるんだっていうのが、あ、なるほど、こっちを黒くしてちょっと文字を浮き立たせてとか、白文字使ってとか、うん、あの英語をちょっとキュッと詰めてアンダーラインみたいな感じに使ってとか、こういう風にバランス取るんだっていうのがすんごい分かって楽しくなって。よくぞ見破ったな。ギュインメソッドですよそれ。あ、本当ですか。いや、すごい楽しくなって、そっからサムネ作りが、うん、なんかこうビジュアル要素 と、うん、文字要素っていうのをこう固めて広げた方がいいと、うんうんうん、あと白文字を浮かせるために背景をちょっと落とした方がいいっていうのと、うんうんうん、アンダーラインみたいな感じでその A 文字をこうピッてこう細く見えへんようなぐらいのサイズのフォントで入れる、全くなんかメソッドを見破られたっていう感じ。そうするとこうちっちゃい文字があることでよりでかい文字がでかく見える、うん、そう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 、デザイン用語でジャンプ率って言うんですよ。あ、ジャンプ率、うん、あ、なるほどね。そのジャンプ率がでかいほど、うんうん、やっぱサムネってやっぱでかいワンビジュアル、うん、ワンワードみたいな、うん、でかい文字みたいな、その文字をやっぱよりでかく見せるっていうことが大事かな。そうするとちっちゃい文字を入れたりちっちゃいロゴどっかにこうポンって置いてあることで、うん、こっち側がめちゃでかく、うんうん、インパクトが意味が足されるんですよね。文字単体で、うん、白文字なのにただ単に、うんうん、それまであの要は YouTuber してるサムネイルって、うんうん、なんか赤とか、うんうん、派手な色を使って赤黄みたいな縁取りして、うんうん、めっちゃ派手にして、うんうん、見せるみたいなイメージだったから、うんうん、結構ごちゃごちゃしちゃったんですよ、うんうん、だけどシンプルに違えって、うん、ユインさんのサムネイル見た時に白文字でこれだけ意味を持たせられるんだってで、色味だったら別にコーヒー全然いろいろあるし、うん、カップとか道具とか、うん、あ、この系統やなと思って本当にありがとうございます。お世話になりました。いい、本当に光栄でございます。さようでございますか。すごいな、でもすごいと思う。そこまであのちゃんとあのトレースまでして研究してくれてすごい嬉しいわ。なんかでも一時期、うん、僕も24時間ギュインさん付けでしたもん朝ギュインさんの動画で目覚めるみたいなあの物撮り動画を聞き流しながら朝ごはんの準備しながら食べながらギュインさんを見るみたいな、マスターペデスタルいじってるギュインさんを見るみたいな。いやでも俺もちょっと最近は動画作りに行き詰まっててね。あ、そうなんですか、うん、いやもうこれからのギュインさんですよね。そう、これからね、うん、あのやっぱりこう今若い世代、新しくこう YouTube を始めてきた世代っていうのがいて、うん、新しい白い系って言ってるんやけど、白い系、あーなんとなくわかります。はい、俺たちは茶色い系だけど、うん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 、白い系が出てきてかっこいいのよ。かっこいいですね、うん、俺はそいつらのちょっとメソッドをまたちょっと俺もパクろうかなと思ってる。あー、うん、僕も正直ちょっと、うん、ホリピーさんとかかっこいいよね、かっこいいから、うん、いいなって思うんですけど、うん、なかなかパクれないんですよ、うんうん、難しくて難しい、うん、やっぱ系統違くて、うん、俺とかをまあ見てくれてるからなのかもしれないけど、はい、こう結構暗い夜な雰囲気でやってるやん。そうです、ね、それはなんかあの例えば、まあ、今そこにさ、うん、窓があってちょうどいい感じで横からライトが入ってくると思う、自然光が入ってくると思うけど、はい、昼間の雰囲気みたいなのはあまり好きじゃない。まずカメラをそこまで詳しくないから自然光のこう変化、環境の変化に対応できるのかっていうところがかなりあって、全部オートフォーカス任せにしたくないんですよ、うんうんうん、結構グワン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 変わるじゃないですか、うんうんうん、ビログだったらいいと思うんです、ある程度。でも主体はコーヒーだから、コーヒーをどんだけ綺麗に美味しくストレスなく見れるかっていう時に、こう背景がいろいろちょこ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 色変わったりとかコテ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 なったらなんか見づらいなと思って、じゃあ安定させようと思って一応締め切ってはやっていて、最初は前のうちに引っ越したばかりの時背景白かったんですけど、うん、なんか落としたくなった。やっぱそもそも撮り方がうまくないから、スキルがそもそもあるわけじゃないから、うん、どうしてもただの白い壁でも本当にただのダサい白い壁になっちゃって、うん、レンガ張り出したんですカルカルブリックカルカルブリックそうか、でも自然光とコーヒーっていうのも多分すごいあのハマればやっぱいいと思うから、うんうんうん、なんかやってみてほしいなっていうのは俺のリクエストなんだよね。うん、今後要は山梨今いるんで、うん、キャンプとか行こう、
行きます行きます行きます行きましょうか。てかさ、うん、今あの車でここまで来るときに、うん、すっげえこれめっちゃキャンプできそうなとこいっぱいあるやんと思って、はいはい、めっちゃいいとこやね山梨って。本当にキャンプサイトばっかですからね。行こう、うんうん、行きましょう行こう。コーヒーで、あのキャンプでコーヒー入れてみてもらいたい。やりますやりますやります。やろうやろう。なんかあればどうぞ。もうね、今日緊張しちゃうと思ってね、メモにちゃんとまとめといたんですよ。聞きたいことをね、喋りたいことをね、うん、撮影セットのこと、カメラレンズ、サムネのこと、アンソニーさんのこと、うん、仲間羨ましい。そういうのも書いてない。じゃあ、うん、独立の先輩として、あ、はいはい、独立 YouTuber の先輩として、はいはい、カズマックス、これからなんかこうやっぱ苦難ありますよね。いろいろ経験してきましたか？苦難は、そうやね、アドバイス的な。逆にだからカズマックスが悩んでることっていうかっていうのはあるわけ。カズマックス現状は、うん、まあ、やっぱり収入が今のところでまだ安定しないっていうのももちろん不安要素の一つですし、うんうん、あとはジム関係が得意じゃないので、かなり、経理みたいな、そうですそうです、うんうん、結構身内に手伝ってもらったりとかはしてるんで、まあ、なんとかなるとは、まあ、思ってはいるんですけれども、実際に何が待ってるのかなって経験者から聞けたらなとか。そうやな。すげえリアルなところ。そうやな。だからでも真面目やと思うから、うん、あのパチンコとかするとかせんでしょ。なしなし。パチンコとはしないでしょ、うん、で、あんまカメラとか好きでもないから、そんなこう機材ばっかり買いあさったりとかもせんでしょ、うん、浪費家でもないでしょ。そうですね、使うのは、うん、コーヒー器具。そうね、うん、まあ、さっきね、あのカメラに使わないとは言いましたけど、うん、結局でもここに注ぎ込みたいんで、うんうんうん、金を、うんうんうん、だからあの大丈夫やと思うよ。その自分の収入をちゃんと理解していて、うんうん、どれぐらい生活に固定費が必要で、うんうん、っていうのがちゃんと分かってれば、その事務仕事が苦手でも、うんうん、あの最悪あのなんていうの、こうおかしな道に入っていくっていうことはないと思う。俺は、うん、あのヤンキーみたいなもんやから、ヤクザみたいな感じやったから、はい、ミュージシャンやったからね、はい、あ、うん、それってもうあの悪いことっかりなのよ、周りは悪さっかしてんのよ。だからいいのこれ喋って大丈夫ですか？悪さっていうかさ、ヤンキーって言うけど、その犯罪を犯すとか喧嘩するとかそういうことじゃなくて、うん、チャランポランなのよ、要は、うんうんうん、だから金が入ってきても一切貯金せえへんし、全部使うし、なるほど、ね、借金するし、はいはい、でパチンコスロットにバンバン金突っ込んで負けて帰ってくるしみたいな感じで、絵に描いたような、まあ、そうそうそう、そういうあのいい加減なことばっかしてたから、すげえつらあのしんどかったよ。だから借金が返せないみたいな、なるほど、ね、あのカードが止まっちゃうみたいな、そういうことが、それが今本当に怖いんですよ、うん、ずっとあったから。でそれだから、そうならなければ大丈夫。あ、大丈夫、うん。そういう経験もされてきてるんですね。それでなんか友達にこう立て替えてもらったりとか、それでなんか友達との縁が切れたりとかね、そういうあのチャランポランなことしてたから、あのおーリアルや、うん、だから、うんうん、だからそうならなければ大丈夫っていうか、うん、わかりました、うん、なんか最悪自分人に迷惑をかけなければ、うんうん、あの好きなようにしていいと思うし、うんうん、でそうやな、だからうん、だから全然俺からできるアドバイスというか、うん、あの君はそのままでいいよっていう感じかな。あとはやっぱあの何やろな、収益って別に困るほどではないでしょ、うん、ちゃんと YouTube、まあ、結局今までずっと出してきたものが、うんうん、アーカイブとしてね、アーカイブとしてずっと再生されてるから、うん、ある程度固定で目安はつくでしょ、うん、そうですね、うん、え今更新頻度どれぐらい？更新頻度週に、ごく最近週 2,3 とかにポンポン増やしたこともあったんですよ、うん、サブ合わせるともう4本とか5本とかたくさん出したこともあったんですけど、うん、ちょっと違うのかなって思い始めて。あ、そうなの。それはなんで？多分例えばさっき話した瀬戸さんとかに相談したら、うん、してないですけど、したとしたら、うん、カズマックス毎日上げなきゃダメだよって多分言うんですよ、はいはい、彼だと、うん、多分瀬戸さんのスタイルだと合ってるんですよね、うん、扱うジャンル的にも人柄的にも、うん、でも僕のチャンネルで見た時多分違うんですよね。実はやってみて、うん、毎日毎日動画上げるってなると、うん、頑張りまくってるカズマックスの動画って自分で見ててもなんか違和感があったんですよ。言葉にできないけどなんかやっぱ焦ってる感があるんですよね、うんうんうん、身内からもそれは結構聞いてて、うん、あ、確かにそう見えるよなっていうのは、
でそもそもカズマックスに何を求められてるのかなってやっぱ考えた時に、うん、やっぱりコーヒーを楽しんでいる、純粋に楽しんでいるカズマックスさんの世界がやっぱり大事だなって思うから、うんうん、それが好きで、あの生放送とか毎週来てくださったりとか、うんうん、あの動画を何度も何度も見返してくださる方も多くて、だから本当にうちの視聴者は濃いんですけど、うんうん、そういう人たちのこう需要を大切にやっぱするべきだなと思ったんで、うん、僕が僕らしく荒れる状態で、うん、でまあペースも多分もうやっぱ何回も見てくれるから、そんなポンポン上げる必要もないのかなとも思うし、ぐっと伸びていくチャンネルであればまた違うと思うんです、新規が多いから、うん、新規多いチャンネルじゃないですよ、うちね。まあそうだね、少しずつ積み上げていくチャンネルだから、うん、だから、うん、ちょっと今まで通りにある程度減らして、うん、そうだから俺が今ガジェット系 YouTuber を抜けたいって言ってるのも、うん、多分同じような感覚から出てきたことなのよ。そうなんですか。うん、まあ、ガジェット系って情報なわけよね、うんうんうん、新しいものが出たらそこに飛びついていち早くレビューを出す、そうすると、うんうん、伸びるチャンネル、新規さんが見てくれるっていう世界、うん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 、でそれを毎日繰り返すことでどんどんチャンネル数が登録者数が増えていくっていう世界だと思うんだけど、うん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 、それを追いかけるのはしんどいの。もうしんどいっすよね、うん、しんどいっすよね、うん、でうちも、うん、もう始めた時期がカズマックスと同じなら、うんうん、7、8年前、うんうん、で、まあ、ガジェット系として始まったチャンネルではあるんやけど、うん、どうもなんかガジェットのことで見てくれてるんじゃねえぞってなんか思い始めたの最近。あ、うん、あはい、なんか、うん、俺を見て楽しんでくれてんねやなっていうところが、そこを得られた YouTuber は強いですよね、うん、絶対に。そうするとさ、うん、あのだからジムに買ってキャンプ行ったみたいな動画すごい喜んでくれたりとか、うんうん、なんかね、ガジェットも別に早く出さなくても、うん、見てくれる人はすごい深くまで見てくれるし、ね、だからそこからハウツー的なことをなんか掴んでくれる人もいるし、うん、っていうことで、あ、俺もそんなにこう更新頻度を無理してあげようとして頑張るより、うんうんうん、自分らしさを大事にして、うん、濃い内容のものを丁寧に作って出した方がいいんだろうなって思う。絶対そうだと思います、うん、だから一緒やなって、ね、うん、議員さんが好きだから、議員さんのパーソナルが好きだから、うんうん、やっぱそうですね。だからガジェット系で、うん、まあ誰とは言わなく、うん、とりあえずもし、とにかく新製品をボンボン上げていく人で、うん、その人にあまり魅力がない人だったとしましょう、うんうん、だと毎日毎日新しいもの新しいもの新しいもの上げて、うん、要はそれが重要になるんですよ、うんうん、それを上げなくなったらその人終わっちゃうんですよ、うんうん、その人に魅力がないから、うんうん、でそれ魅力を感じてもらえたってとことは強いですよね、本当に、うんうんうん、ありがたいし、ありがたいね。そうだからそろそろ、まあもちろんこうチャンネル登録者数増えたいな、うん、もっと伸びたらいいのになと思うし、まあ、正直思います、うん、再生回数も伸びてほしいし、うんうん、収益も上がってほしいなと思うけど、うんうんうん、でも何よりも今見てくれてる人にもっと喜んでもらいたいなっていう気持ちが、うん、本当に、うん、ある。俺も心からありがたいですよね、そうそうそう、本当にね、うん、そういう人たちをもう濃く俺のことを愛してくれる人たちをちょっとずつ増やしていきたいなっていうのが、俺もなんかYouTube へ向かうスタンスとして確立してきたかなって、うん、なんかそう考えるとなんかね、あの独立して専業 YouTuber としてやってて、うん、まあ、登録者数6万人でね、うん、まあ正直遅いと思うのよね。多分アンソニーさんもずっと同じようなことで悩んであったと思うんやけど、うんうん、正直遅い。今あの若い子たちバンバンバンって伸びていってるから、ね、それ見てるとちょっと焦りも感じるんやけど、うんうん、でもまあいいんじゃないのって、うん、これでなんとかこう金持ちではないけど、うん、なんとか食えるレベルで、うんうんうん、あとはやっぱガジェット系はさ、レビュー依頼が結構来たりとかして、うん、あ、そうですよ、うん、それいいな。そう、それで時々こう報酬をねもらえたりもするから、うん、ちょっとそれ嬉しい。あ、やったいい。コーヒーはねなかなかないんですよ。ないか。コーヒーの企業ってあんま大きくないから、うん、ちょっと ね、 そうね、その広告費とかあんまり出せるとこが少ないんですよ、まあね、うん、ちょっと羨ましい。パナソニックとかさ、パナソニック、ね、よくしっかりパナチューバーやから、ね、あ、ちょっとさ、じゃあ、あの今度さ、あのパナソニックのカメラを貸すので使ってみて、はい、おお、はい、フルサイズを今度貸すから、まあ、もっと画質良くなるよ、はい、あ、今でも十分いいと思うねんけど、うんうん、もっとなんかやばくなってくる、進化するう、うん、だって実際パナチューバーやもんこれ。そうです、うん、パナチューバー誰よりもパナチューバーですよこれ、うん、パナチューバー追っかけてましたからね、そりゃ、うん、そりゃ、そりゃ、
今見てくれてる、特にその生放送の撮るに足らないことに来てくれてる人たちっていうのは、もう本当に毎週見に来てくれて、うんうん、絶対土曜日のあの深夜のあの時間に2、300来てくれるんだよね。すごいですよね本当にね。その人たちがいれば多分俺はあのどこへ行っても生きていけるなって思う、うん、かな。本当に大事にしなきゃですね、うん、本当に大事ですね、うん、だから大丈夫だと思う。カズマックスもそのなんか自分が自分らしくあれるように、うん、まあ、全てをこう調整していくっていう考えで YouTube をやっている限りは、うん、多分大丈夫、うん、独立して全然やっていくと思う。こんだけこのなんとなく近い YouTuber さんに言っていただけるとすごいなんかちょっとホッとする正直ビビってたから最近そんなね、あの例えばもうトップクラスのクリエイターはさ、うん、あの何百万人っていうチャンネル登録者数がいて、うん、年収何千万何億みたいなね、うん、感じで、うん、YouTuber は儲かるんだみたいなイメージ付けみたいなのもあったりするけど、別にお金持ちにならなくてもいいや、食っていけて、で最低限自分の好きなことが自由な時間にできればそれでいいんじゃないかって。どんだけ幸せなことかっていうのが本当にね、それができるように頑張る、うん、YouTube 頑張るみたいな、それでいいと思うんですよ。わ、めちゃめちゃいい話聞けたすげえほっとした。なんか、うんうん、なかなかこんな話できる人いないんですよね、うんうん、やっぱりね周りにね、うん、そもそもこう専門 YouTuber ってねなんか少ないし。そうやね。でも最近そういう人たちがこう独立やっぱし始めてますよね。同じような状況なんですかね、うん、みんなね。なんかまあだからそうやな、なんかこう何でも系がだんだんこう伸びなくなってきて、飽和状態になってきて、うんうんうん、そうだから戦略としてはやっぱり何かに特化しろっていうのはよく言われることだと思うよ。だからそのカズマックスもだコーヒーっていうのが、まあ、軸であるけど、うんうん、時々こうコーヒーを軸の違うアプローチみたいなのとか考えてみるのも面白いかなと。要はキャンプとかアウトドアとかそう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 、つなげたものってことですよね、うん、コーヒーと何かみたいな、うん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 、ありですね、うん、ちょっと外出ますわ。出よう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 。さすがにちょっと山梨帰ってきて引きこもりはね、うん、やろう、うん、あ、ラテアートとかできる？まだできないんですよ。あ、そうなんや。まだそこに手出してないんですよ、意識して、うん、全部動画にしようと思って。あ、なるほどなるほど。で、教えてもらいに行くとか。あ、いいねいいね。今まで頑張って抑えてきたんですよ今こそ場所がある。うんうんうん、俺もちょっとエスプレッソマシンちょっと洗浄して使おう、うん、エスプレッソマシンどれでしたっけ？デロンギの生放送で一回みんなで見てもらいながら使ってみて、ラテアートしてなんか、あ、なんか見たな、あ、見たできひんかって、なんか全然こうコーヒーあの抽出でさえもできなくて、なんでやねんなんでやねん、あの粉を細かく引きすぎたっていうことが原因やったんやけど、うんうん、その生放送でやったきり出てないね。それ多分中カビてんじゃない多分だからどうしようかなと思って、うんうん、クリーニングしないと。そう最近なんかこれが簡単で、本当これいいっすよね。これでパパーって入れてしまう。メタルフィルターこれが一番お気に入り、うん、僕も本当にやりますよね。もうこれこういうキャンプものが、そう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 やろ。せやろ、ピカピカしてちょっとくすんだものがいいんですよ。うん、これでキャンプしたい。うん。これとかパーコレーターとか。ああ、いいですね。すごい昔から羨ましくて、でも僕働いてたから、うん、調理師とかいろいろやってたから時間がなくて。もう中継時間に見ながらいいなって本当にもう羨ましかったです、ね、今こそやな。今こそ本当にやりますよ、うんうん、俺全然だからあの迎えに来るから一緒に行こう。マジですかえ、キャンプやったことある？キャンプね、人について行ったことは結構あります、うん、だからしっかり自分で道具用意してとかはやったことないんで、うん、なんとなく流れは分かるんですけど、うん、寝袋さえあの自分で用意してくれたら、うんうんうん、他は全部とりあえず貸せるからそこからちょっと体験してもらってあ、これ自分で欲しいなっていうやつをちょっとずつ買い揃えていけば、わかりましたぜひぜひぜひちょっと行かせてください、うん、だから俺が誘うキャンプは、うん、ソロのデュオキャンプっていうか、ソロと一緒にソロキャンプを楽しむ。はいはいはい、うん、いいですねいいですね、うん、一つの焚き火に一個ずつテントを立てて、うんうんうん、とりあえず一人の時間をしっかり楽しんでもらいつつ、時々何しとんみたいな、最高最高、うん、コーヒー入れてコーヒーを任せてください、うん、本当にぜひやりましょう。やりましょう、あったかくなってきたしね。まあでもとりあえず、うん、今後はあれですかね、 YouTuber はやっぱ軸にユインさんとして
ろいろやっていく感じですかね、柱増やして。そうやね、だからガジェット系はまあ好きやから、うん、多分買い物は続けていくと思うし、うんうんうん、やっていくんやけど、でもやっぱこう情報系のこう、うん、毎日更新みたいな感じの、うんうん、チャンネルではなくそうと思っていて、うんうん、今、牛インの同チェクっていう、同チェクっていうものが主体のチャンネルになってるのね、チャンネル名もアイコンも。だけどそれを、多分年内には牛イン徳川っていうチャンネルにして、要は瀬戸康史みたいな、ね、そうそうそう、うん、だから俺のライフスタイルっていうか、で俺はやっぱビデオグラファークリエイターでありたくて、クリエイターのなんか考えることみたいな、クリエイターの考える買い物とか、うんうん、クリエイターっていうことを軸にしていきたいっていう、うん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 、そういうチャンネルにちょっとずつ変えていきたいなと思って。なるほど、うん、そうすると、ワクネコ羊毛フェルトさんを撮ったりとか、うんうん、まあ、カズマックスをさっきこういろんな方から撮ったりとか、安楽になりながらめっちゃ頑張ってくれました本当にあんなことをなんかやっていきたいな、うん、映像でこう表現したいなとか、うん、そういうことかな。牛院さんとして、そう、牛院徳川としてやっていく、同チェックじゃなくない、同チェックもやるけどね、うん、そういうことはコーヒーとかもやるみたいな、なるほど、そうだ、個人に、ね、価値を、ね、こう作っていったらね、いろいろ転換もしていけますし、ね、うん、その方もね、そうそうそう、っていう感じでございます。なるほど、はい、ありがとうございます、はい、あ、じゃあちょっと一個おまけで、はい、今好きな YouTuber は、好きな YouTuber ね、まあ、瀬戸康史さんはね、あの、まあ、もうあの人も永遠の憧れなんで今好きな YouTuber ね、まあ、全然ジャンルわけわからんと思うけど、うんうん、レトロゲームをずっと紹介しているバッケンさんっていうチャンネルが、バッケンさん、バッケン全然分かんない、レトロゲーム、レトロゲーム、だから今アラフォー世代が小学校の時に好きだったファミコンのゲームとかをすごい、うん、あのまとめて、ゲームの、こういうゲームだよ、こういうところが面白いよ、こういうところが変だよみたいなのもこうテーマに分けて、うんうん、ファミコンで流行った忍者ゲーム10選とか、そういうなんかコンテンツとして、国を組むみたいな、そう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 、そういうのをね、あのまとめてこうアーカイブにしてくれてるチャンネルがあって、すごい面白くて、いろいろいますね。そうだからね、全然だから自分がやってるジャンルと違う人ばっかりなんか見てるから、うんうん、カズマックスは好きなチャンネル、カズマックス、うん、どういうの見てる、最近誰見てんのかな、どのチャンネルなの、あー、カノエイコカノエイコ何、カノエイコの芸能人かよ、ゲーム実況あー、ゲーム実況、ゲーム実況、バイオハザードとかラストオブアスとか、なんか面白くて見ちゃって、あと、あ、モノグラフの堀口さんとか、はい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 、うん、あとはあの、オリラジ藤森さんとか、とかかな。最近あんまり YouTuber、 やっぱり独立したてであんま見る余裕もなくて、うん、なんかこう、ずっと流し聞きできるみたいな、うんうんうん、BGM みたいにできるみたいな、編集、うん、ここでちょっとしながら横で聞いてるみたいな、はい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 、で、まあ、牛員さんも結構やっぱりありがとうございます、よし、まあ、こんな感じですかね、はい、はい、よう喋りましたな、喋りましたな、はい、全部出すか分かんないけど、とりあえず待ってるんですか、1時間以上喋ってるね、これ、そうですね、これね、はい、はい、というわけで、はい、とりあえずここで一旦締めましょうか、はい、じゃあ今回は、牛院徳川さんをね、初めてこのカズマックスのうちカフェにお招きして、もうとりあえずもうお礼のコーヒーですね飲んでいただきました、はい、本当にもうありがとうございます、はい、牛院さんの方に上がる、ね、動画も本当に楽しみにしております、頑張ってお願いします待ってます、はい、じゃあ終わりましょう、はいはい、というわけで今日のカズマックスのコーヒー動画でございました、はい、また次回お会いしましょう、じゃあね、ありがとうございます。はい、美味しゅうございました。よかったです。ギエさんのチャンネル下に貼っときます。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。